おー、なるほど。おー、気にしたことはあんまなかったけど、そうですおー、面白いね。視点ですね。なんかね、アメリカを米国と書くみたいああ、なるほど、なるほど。な。確かに。これに関しては、武田塾チャンネル。新キャラ登場ということでですね。はい。はい。ぜひね、これからまたね、動画出てくるんで、皆さんね、関係していただければと思うんですけれども、では自己紹介お願いします。はい、皆さんはじめまして。武田塾お茶の水本舗で校舎長をやっております天海智隆と言います。雨に書いて天海先生ですね。はい、まあ、皆さん一発で覚えちゃうんじゃないかと思います。はい、よろしくお願いします。はい、はい、天海先生、はい、今回の質問なんですか。今回の質問はですね、英語の和訳の問題で、マスメディアを訳すとき、そのまま訳しても大丈夫ですか。もしくは大衆媒体と難しく書いた方が。なるほどね、そういうことか。おお、なるほど。おお、気にしたことはあんまなかったけど。そうですね。面白い視点ですね。はい。なんかね、アメリカを米国と書くみたいな。ああ、なるほど、なるほど。確かに。これに関しては、いや別にカタカナもにさ日本語だから、はい、別に問題ないと思うんですよ、マスメディアって書いて。だから一般的にその日本語として使われてる表現であれば、そのなんていうか英語というか、はい、その外来語そのまま使っちゃって全然問題ないとは。そうですね、思いますね。はい、普段使う表現であればカタカナでいいんじゃないのかなっていうには思いますね。はい、あとは何ですかね、逆にカタカナで書いちゃいけないものって何かありますかね。いや、それこそ英単語をそのままカタカナ読みして書いたりしたらダメでしょ。日本語の訳あんのに。そんなもんさんいます。そんなルー大柴みたいな書き方したらダメでしょみたいな話になる。苦しいですね。ね、だから、あとはわざわざ日本語名分かってるものをあえてカタカナで書いたりとかしたらちょっと危ないかもしれないけど、はいはいはい、リンゴのことわざわざアップルって書いたりとかさ。なるほど、確かに。そうですね、はい、まあこれは普通にカタカナで書いちゃって大丈夫かなって気はします。まあそれは全然大丈夫だと思いますね。はい、まあでも意外と気にする人いるかもしれないね、この部分に関しては。だからまあ注意するところとしては、やっぱりそういう言葉をただなんとなく言葉としてイメージで持ってたら、実は言葉微妙にカタカナと違ったぞみたいなのがあると怖かったり、表記がちょっと微妙に違うとかね。だからその辺は正しい表記はちゃんと覚えておこうねっていう、だからまあそこがね、なんていうか、こう海外というか英単語で表現してる表現っていうのが日本語で言ってる表現と違ったりすることはあるわけなんですよね。はい、だからマスメディアっていうのも英単語でマスメディアって書いてるかって言われるとって話で、だからそういう部分とかはやっぱりその日本語でどう表記するのかっていうのはさ、カタカナ全然使っていいんだけど、カタカナでどう表記するのかちゃんと覚えておかないって話ですよ。そうですね。そこがずれちゃうとね、そもそも通じないって話になっちゃうんで。はい、まあ、なので全然使っちゃって問題ないと思います。はい、はい、ました。はい、はい、じゃあ今回の質問は以上です。はい、大学別対策動画、カリキュラムの配布やっちゃいます。イベントの特設ページ、こちらから、7月中、こちらでですね、早慶、Gマーチ、カンカン同率のカリキュラム、そして8月中にですね、国公立、こちら武田塾の対策動画の中に、扱っている大学になりますが、それぞれ武田塾の全国の校舎で配布しております。最寄りの校舎でですね、ぜひ希望の大学のカリキュラムを、受け取ってください。イベントの申し込みよろしくお願いします。